私たちのキャラクターは戦いを好む傾向があります。私は彼らを虐待から回復させ、喜んで彼らを愛します。ホセア書14章5節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。ホセアが反抗的なイスラエル人に命じたように、悔い改めの言葉を持ち帰って、神に悔い改めなさい。ホセア書14章3節とよく私たちは行動します。神とここにいる私の友人たちの前で、私は正直に告白します。神のご意志は知っていますが、私はしばしば従わないことを選択した場合、私は神の慈悲を叫びます。今日の朗読における神の約束に従って、神を賛美し、神は許します。私たち、あなた、そして私は、その結果を単に後悔しているだけでなく、従わないことを選択したために悲しいのでしょうか。ですから、後悔の言葉を携えて、今日神に悔い改めましょう。神は喜んで私たちを愛してくださるので、私たちの罪を許してくださると約束してくださいます。ホセア書14章5節。私はインターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシアの愛の箱舟の賛美に同行します。称賛に続いてあなたの慈悲は命を超え、あなたの慈悲は命を超え、それで私の舌はあなたを賛美します。あなたの慈悲は命以上のものです。過去の教訓は、私たちが不従順を後悔することを思い出させてくれます。神に向かってすすり泣くのではなく、そんなつもりはなかったのです。ホセアがわがままなイスラエル国民に命じた通りにしました。悔い改めの言葉を携え、神に悔い改めなさい。ホセア書14章3節。彼のご意志ですが、私は従わないことを選択し、彼の慈悲を叫びます。神を賛美します。神は許します。神は喜んで私たちを愛してくださっているので、私たちの罪を許すと約束してくださいます。アーメン。今日のインスピレーション。悔い改めは神との旅において道をきれいに保ちます。